割ろうとするとこれを残してこれを取ってこれを取ってこんな感じで3から4センチ間隔になればマルチをかけるやつですけども、肥料はだいたい苦土石灰が100から150、そして野菜作りの楽しさを広めたい隊長の藤田聡です。私は CO2 削減を目的とした環境保全活動として野菜作りの楽しさを広めています。プランターで野菜作りの楽しさを知っていただくと、もっといろいろな野菜が作れる畑で野菜作りをしたくなります。そのような人が増えることで、日本の課題の一つである耕作放棄地の拡大防止になるでしょう。それが CO2 削減を目的とした環境保全活動になると考えています。